ゆきちんのつりちゃんです。はい、今日はこの100均のゴキブリでバスを釣っていきます。ひーちゃん、何かわかんない。でも網持ってきてないんだけど。うわー、鯉だ。お、多分でもギルっぽかったけどな。ギルか超ちっちゃいバスか。そっち側が日陰になってんのか。そっち側が影になってんのか。ほんとめちゃめちゃいるじゃん。あ、めちゃめちゃでもないのか。ダメだ。
やったー。えいえい MMZ バスちゃん、久しぶりのバスケッツ。MMZ MMZ ジルでか超でかげる。はい、G スタイルのマイティストレート。ジルこんな感じだ。全然わかんねえ。釣れました。多分こんぐらいじゃないと送れないと思うんだよね。うん、いっちゃんやりました。サイトでおめでとう。